ありますね。問題なさそうですね。はい、調子しますね。そうですね。ではまず麻酔前の検査ですね、一通りさせてもらって、うん、問題なければ麻酔をかけて手術になりますので、はい、一度まるちゃんお預かりしますね。はい、はい、とそしたらこのままお預かりさせてもらうので、はい、もう同意書の方にまた回すんですけれども、はい、先に1万円だけ打ち金いただきますので、はい、はい、それで待っとったらいいですね。そうですね、待ち合いでお待ちください。はい、はい、頑張ってるよ。はい、また手術終わりましたらご連絡して、はい、お迎えの時間などご相談しますので、はい、はい、このままお預かりしますね。ところがここの出来物のとこになるんですけども、はい、やっぱりどうしても切るとその部分の粘膜腫れるので、今ちょっと目パンパンに腫れてるんですけど、うん、おそらく数日経ったらここの腫れも引いてくると思います、はい、で糸なんですけど吸収紙で塗ったら溶ける糸で塗ってるので、はははもう先端部分塗った先の部分すごく短く切ってます。なので抜歯必要ではないので、はい、まあ、今後この保護歯が目の中に入らなければこのまま経過観察で治療終了、はい、はい、で、まず血液検査はもうすごく綺麗でした。すごく健康体ですね、はい、まず凝固検査も全く異常がなくてですね、はい、とあと貧血も大きくないです。でこちら内臓器系になるんですが、腎臓の数値 BUN クレアチニンで見るんですけど全く問題ないところと、肝臓の数値ここから下大体肝臓になるんですけども全く問題ないので今のところすごく健康です。はい、はい、目やにはうん、抗菌薬の感受性試験出させてもらったんですけど、やっぱり結構耐性菌が出てて、まあそもそもまるちゃんの目の中にいた菌っていうのがメチシリン耐性ブドウ球菌っていうんですけど、言ってしまったらすごく抗菌薬に効きにくい、結構人でも問題になるような菌の一種になるんですけど、まあ、やっぱりそれなのですごく耐性が出やすいんですね。で今もう使ってるやつ大体効かないんですけど、このバンコマイシンってやつは効くんですけど、バンコマイシン自体がお薬として発注になるのと1本当たりがすごく高いので、うん、まずはまるちゃんの場合は根本的な原因取れたので、目に関しては、はい、必ずここ切ったら目やにってすごく出るんですね、うん、炎症性の目やにが絶対出るので、まあ、そこの目やにをもうできる限り洗うっていうところですね、うん、っていう治療を優先させてもらうと思います、はい、ので菌を全部洗い出すっていう治療ですね。なので今お渡ししているトブラシンっていう点眼薬とエコリシン眼軟膏は継続で1日2回から3回、はい、できれば3回がいいかなと思うんですけど、うん、それの前にワンクリーンって言われてる目の洗浄液があるんですけど、それでも目やにを1日大体 4,5 回できたらちょっと術後はしてもらって、はいはい、4,5 回しっかり洗い流した上で1日3回ぐらいでいいので、トブラシン点眼とエコリシン眼軟膏を塗ってもらえたらと思いますので、はい、ヒアレインは、ヒアレインはどちらでも大丈夫です。しっかり目洗えればいいので、うん、はいはいはい、でこっちに関しては治療目継続になるので、はいはい、ヒアリも含めてまずは使ってもらえたらと思います。はい、はい、うん、で一応状態として目がパンパンに腫れてこないかどうかっていうところを確認したいので、はい、これそうだったら3日4日後ぐらいで一度ご覧いただいて、はい、
で今日が木曜日になるので、はい、金土日、私が多分日曜日の午後しかいなくて月火が休みになっちゃうので、うんうん、これそうだったら日曜日の午後か日曜の午後、はい、うん、それか水曜日の朝でもいいんですけども、うん、ちょっと日数空いちゃうんですけど、はい、でも大丈夫なので、はい、また来てもらえたらと思います。